外へようこそ未来へ。今自分次第で笑顔が見たいね。新しい時代へようこそ未来へ。今冷たい冷たい世の中でほとんどの人が事なかれ、残りは偉そうに言葉だけで、そうじゃねえんだ大人はね。世間的にしたこの流れ、結局どこでも物別れ。次の時代をそのままで放っておくほど愚かじゃねえ。悪いけど今までとは違う、熱い魂心に誓う。もう周りのみんなが息のみ、見守りたくなる意気込み。いつも世界変えんの新しい世代、皮膚で感じるやたらいい気配。働き願いを込めて生き、鏡に向き合い一目見る。新しい時代へようこそ未来へ。今自分次第で笑顔が見たいね。新しい時代へようこそ未来へ。今自分次第で笑顔が見たいね。ああこれで自由だもん大人でも、好き放題やるものとはむしろ真逆で、心が自立してなきゃ子供だ。まず自分と地域との関係性、見えてる大人こそ完成形。自覚責任義務賛成権で、楽しそうでしょうなんてね。年が行くほど知識は増し、賢くなるから分かる話。痛み理解でき人に優し、マジ興味出る魂探し。大人の立場で使命感も得る、必要とされれば前へも出る。それで社会的信用も得る、おのずと自ら自信も出る。新しい時代へようこそ未来へ。今自分次第で笑顔が見たいね。新しい時代へようこそ未来へ。今自分次第で笑顔が見たいね。 Yo 自分試すのも今このトーク、前から関心あるところに燃え成功、名前はとどろく。昔の仲間でさえ驚く、始めた時からは程遠い。でも適当にしてると元通り、あと他人のアイデア横取りすんのが多くてもうちょっと病気。たまには嫌になることもある、へこんだまんまで一日終わる。楽なことなんてほとんど皆無、でも仕事が終わればグッタイムズ。ほらもうそこある近未来、これスリックリックの金みたい。いろいろありそうな新時代、だから自分のこと信じたい。新しい時代へようこそ